Romero! Oh, disappeared! This is the... Thank you.
タナトスだな。お前、あのパメラやふんわるついたま、正規あのえ、このお前ほほう、なるほど、聖剣の勇者だったのか。これは面白い。しかし、この程度で聖剣の勇者とは。まあ、今回は私の負けということにしてやる。だが、こいつらはもらっていくぞ。また会おう。うわ、私は一体ここは一体どこだ。おやちゃん、なんだか頭がぼんやりするわ。ジェマ！か、隙をつかれてしまった。すまん。タナトスは帝国皇帝直属の四天王の一人。しかし、なぜこんな手の込んだことをするのだろうか。いつもの帝国のやり方と違うようだ。帝国の狙いはマナ神殿の種子の封印を解くことにあるはず。だが、奴がいたということは、本体がこの地方へ到着するのも時間の問題だろう。
何か胸騒ぎがする。ユカ様のもとへ戻りなさい。どうもありがとう。いらっしゃいませ。他にご用、またお越しください。いらっしゃいませ。他にご用、またお越しください。一泊十。エリニースの正体を見て思ったんだけど、魔力ってすごいのね。確かに、普通のおばあちゃんがあんなになっちゃうなんて、魔力は恐ろしいものなんだね。なあ兄ちゃん。ん？エリニースは元がそんなに怖くなかったろ。うん、どこにでもいそうなおばあちゃんだった。それがあんな悪さをするような怖い魔女になっちまうんだろ。じゃあさ、元から凶暴なのが魔力を持ったらどうなっちゃうんだろう。そりゃもっと怖い魔女になるんじゃないか。だよな。ってことは姉ちゃんが強い魔力を持ったら大変だ。魔女になったら手をつけられなくなっちゃうぞ。ちょっとあんたら、それどういう意味よ。Thank you.
変じゃ。何者かに水の種子が盗まれてしもうと。手口から見て帝国の仕業ではないようじゃが、ウンディーネの結界が弱まった時に誰かが忍び込んでおったのじゃろう。種子が悪人の手に渡っては大変なことになる。急いで取り返してきておくれ。ちょっと待て、見えたぞ。手口から見、ウンディーネ、種子、ちょっと待て。いらっしゃい、ガイアの兵。一泊。ルカ様っていつ見ても同い年か、それより下の女の子にしか思えないんだよな。200歳のおばあちゃんには見えないよな。初めて会った時間違えてジェマにも怒られちゃったよ。何か秘密があるはずよ。どうした姉ちゃん。年齢のことはいいわ。でもメリニースみたいにならない、あの若さを保つ秘訣があるはずなのよ。もしや水の神殿でウンディーネの力を強く受けた水を浴びてるから。そうよ、間違いないわ。こう
なったら私も明日から水の神殿で水浴びするのを日課にしなきゃ。これで私も一層ピチピチよ。なんだ、姉ちゃんがなんか怖い。乙女心っておさ、何よ、なんか文句でもあるの？とんでもございません。オイラにはわかんねえや。獅子を盗んだ奴、指定神殿の方は私が…いいか、決して無茶を…たまげた。指定の秘密要塞を見つけたな。生きて帰さんぞ。ようこそガキンチョの皆さん。我々は世界征服を企むスコーピオン団さ。くぅ、かっちょいい。お黙り。水の種子は我々がいただいた。種子から莫大なエネルギーを取り出してスーパースペシャルデラックスゴージャスロボ、その名も無敵のガーディアンロボ。かっちょいい。さあ、イチロー君の指導だ。あいあいさあ。
水の神殿に戻しに行こう。いら水の神殿機の店へようこそ。本当。はいはい。掘り出し。
他にご用は？またお。ニキータの店へ。本当。一泊三十。魔法が使えるっていいな。いろいろと便利そうだもん。聖剣を持っていると魔法が使えないなんてね。そんな仕組みがあるなんて知らなかったわ。ま、敵がいたらオイラが魔法でババーンとやっつけてやるから安心しな。僕もババーンってやりたかったな。私が武器に魔法をかけてあげるから、それで我慢してちょうだいね。そうそう、お互いにできないことを補えばいいんだよ。あら、たまにはいいこと言うじゃない。姉ちゃんが攻撃魔法使えなくて本当に良かったよ。なんで？だって姉ちゃんが攻撃魔法使えたら、凶暴な怖い魔女まっしぐらじゃないか。何よそれ。いいこと言ったかと思ったらすぐこれなんだから。電源撤回。もう回復してあげないだから。まあまあ、そんな怒らずに。ああ、かばったからあんたも回復してあげない。そんな。ご苦労だったな、諸君。私はバンドール帝国のゲシュタールだ。さあ、ルサルカを助けたくば、その種子をこっちによこせ。やめるんじゃ、逃げろ。いい子だ。我々としても種子はここにないと困るのだよ。やめるんじゃ。さて、ではそろそろ失礼するとしよう。お礼に私からペットをプレゼントしよう。せいぜい可愛がってくれ。行け。 リーズ、 セーフ、 アップ。
聖剣で再び種子の封印をしておくれ。みんな腕を上げたな。パンドーラにも帝国の放ったモンスターが襲ってきたが、これはその時手に入れたものだ。お前たちに授けよう。さあ、いや、帝国、私は本国に戻り、帝国の動きをできるだけ食い止められるように動こうと思う。もし要塞が蘇ってしまった時には、聖剣だけが世界を救うことができる唯一の希望だ。ホトス村の大砲屋に話はしておいた。彼に頼めば上の大地へ飛ばしてくれるだろう。種子、世界一の鉱山、満天山の賢者ジャッハに会い、真の勇気を身につけるのじゃ。そして世界中の八つの神殿すべてを回り、長く険しい旅になるじゃろう。だっ、も見せよ。本当。はいはい。掘り。他にご用は？また。ニキータも見せ。本当。一泊三十。奥様って言われて訂正しなかったこと許してないんだからね。え？なんだ姉ちゃん、まだそんなこと覚えてたのか。なんだじゃないわ。私にはディラックっていう心に決めた人がいるんですもの。わかってるわかってる。まあもう過ぎたことだし。それにまだディラックと結婚したわけじゃないんでしょ。ならいいんじゃないの。そんなのダメよ。いつどこで誰が聞いてるかわからないじゃない。ディラックが知ったらと悲しむわ。そういうものなの。もうこういうことに本当疎いんだから。あ、それよりノームで思い出したんだけどさ、マナの種子ってなんか美味しそうだよね。それ今する話じゃないでしょ。
クリック。いらっしゃい。どこ、上の大地だって広いからね。ここか。ここが大森林か。の家はこの辺りだろ。あれ、しまった。今の着地のショックでまた忘れちまった。ドジね。しょうがない、みんなで探しましょう。かわいい。ほら笑ってるよ。泣いてるんだよ。流れ物のモールベアに村を奪われちゃったらしい。やあ、こうなったら俺もとことんついていく。待ってたよ。旅に出たんだって。特別出張サービス。セーブ。他にご用。またお越し。よっ。あっ。
れ式。
これでモーグリたちも村に戻ってこれるだろう。旅に出たんだって？特別出張サービス。I guess that'll be it for my early morning stream. Alright, next part.Sometime again later today or tomorrow. Oh, whatever. Later.